I don't mind saying I rolled out of bed and I rolled up. Ooh, stretch my back and legs. Well, now what did the younger me become? I make some coffee and a plan and I decide on oats and eggs.晴れてるね。曇りの予報がいいね。ちょっとクシャラコ見に行こう。絶景でいただくコーヒー、朝一のコーヒー最高だね。え、マイナス7度一気に暖かくなった。あ、日が当たってんだ。さっきマイナス13度だったから。でも下より暖かいね、やっぱり。今日も陸別はマイナス26度だってな。あ、よいしょ。おお、いいね、太陽が。うわ、すごい雲海じゃん。ちょっとだけダイヤモンドダスト出てるね。うん、わかんないかな、これは。出発です。はい、まずは今日はね、天気が悪くなるってくるっていう話だったのに、すげえ天気だから、うん、もう一回クシャラ湖に降りてって、うん、砂湯の方を回って、うん、流氷どうだろうね。まあ行ってみる。行ってみようよ。ちょっとわかんないけど、うん、一気に暖かくなったな。そうだね、うん、マイナス6度凍ってなさそうだね。マイナス10度ぐらいじゃ凍らないのか。大きいからね、水。温泉入ってるしな。うん、あれ前シャリだけかな。なんだろうあれ。そうだよね多分。すごいね。綺麗だな。でも凍ってる？凍ってないか。凍ってるところもあるかもしれないけど、あんまり凍ってないかな。あ、凍ってんのかな。あ、うっすら凍ってるかもね。表面ってやつだ、うん、すごいね。乗れはしなそうだね、さすがに。どっか寄りたいね。せっかくだからちょっと和琴半島寄ってこうか、うん、温泉は入れないのかな、どうなんだろう。あのカヌーの発着所のところ、あれはどうなんだろう ね。足湯ぐらいできるのかな。できるのかな。足湯は、ここは書いてなかったか。コタンの湯かなんかは足湯はダメですって書いてあったじゃん、うん。
入れたら最高だけどな。ねえ。やっぱ道東は楽しいね。うん。いいね。晴れてるからさ。そうそう。でも外が見れて。外はでもマイナス7度だよ。寒いね、意外と降りてきたけど。意外と寒いけど意外と暖かい。そうそう、日がね。うん、日が出てて。うん、慣れてきたね、マイナス10度ぐらいに。うん、こう書いてるか、書いてないか、どうだ。冬はやっぱりやってないんだ。あんまりね、ちょっとやってるよ。あ、ちょっと書いてはくれてる。うん、ここまで。うわ、凍ってるじゃん。凍ってるよ、全部。すごいね。うん、わあ。乗れるね。わ、すごいじゃん。そうだよ、そこはバリバリ。冷たいよ。結構分厚いじゃん。結構厚いよ。ほら。ねえ。何センチ？4センチぐらい。すごい。ほら。うん、バリバリだ、こっち側。すごいね。すごい魚いる。いやー、すごかったね。すごかったね。水が綺麗だからさ、うん、氷がすごい透き通っててさ、うんうん、なんか温泉が湧いてるところは穴が開いてるね。そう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 、ポコポコ出てね、うんうん、すごいね。すごいね。釣れんのかな。釣れるんでしょ。俺な、今回釣り道具全部置いてきたんだよな。北海道なんか来る予定なかったからさ、うん、ね、東北だけだの予定だったからね。今回なんでか下ろしちゃったから、ワカサギ釣りもできないし、ホッケ釣りもできないし、ホッケも釣れてたじゃん、うん、日本海側で。そうだね、うん、
もう買ってもいいけどな、1000円ぐらいで。タックルペリーがあるんじゃない？いいんじゃない？札幌か行けば、うん、ね。あるんじゃない？ありだな。ここお風呂だよね。コタン湯だっけ？そうだよね。あ、お風呂のところだ。見てこう入れるかな。入ってる人いるかもね。あ、温泉か。お、あったけー、すげえ。温泉です。なんかあれだよね、ここさ、うん、星野かなんかが買い取ってたよね。あ、そうなんだ。確かね、あれそうかな。え、なんか1個だけだったかな、なんかここを再開発するみたいな。あ、そうなんだ。星野じゃなかったかな、どこだったかな。確かね、そうだったと思うよ。黙々出てきたよ。あ、すごいね。すごいね。ちょっと見てこうか、うん、せっかくだから。そうだね、多分冬は駐車場代がかかんないはずなんだ、うんうん、確かね。美容山。あら、雪降ってきてんな、前多分、うん、もくもくじゃん。こんなにもくもくのところをあんな近くまで行かせてくれるところってなかなかないよね。さすが北海道だよね。9月にできたばっかりなんだ。ここはリニューアル。ガムテープを貼って取れて。ガムテープ。ここちょっと。あるんだ。だよ。食べてみよう早速。はい。あったけー。お、本当だね、暑いね。結構暑いよ。いいね。ガムテープ。まず。ガムテープをぐるぐるに巻いて。そうそう、で、そうそうそう、そしたらお店も汚れないしいいですねって、そういうこと。こういう感じ？多分これで、あ、ほらほら、おお、あ、ちょっと黄色い、出ましたよ、ほら。おお、すごいね。だいたい完成。本当だ、ほら、いいね。あ、いいじゃん。で、お塩か。本当だね。うまっ。1個150円。もう高級だね。うん、おいしい。あ、温泉だ。温泉、うん。温泉の匂いする。卵の匂いかな、わかんないね。硫黄の匂いか卵の匂いか。
すごいもん、だって色が黄色いもんね。すごい量だぞこれ。160って安いじゃんこれ。よし行くか。すごかったね、うん、ビジターセンターがすごかった、うん、めちゃくちゃ綺麗だった。綺麗になってさ、うん、でちょっとこう背もたれみたいになって、黙々カフェだか黙々ベースだかの黙々シアターってなってなかった、うん、本当にシアターだったよ ね、 ね、ちょうど窓枠から硫黄山がボーンと、日本一火山の口に近くに寄れるところって書いてあった、うん、そうだよね。火山の上に建てるんだもん、ね、黙々で出るところ。あれがなんでさ立ち入り禁止にならないから、すごいよね。大涌谷自己責任、自己責任っていうか、あれは大丈夫なのかな、吸っても、うん、よし、ではちょっと海に出て、うん、門別どこだ、これ出たらサロマのところかな、ノトロとかかな、うん、に出て流氷が見れるかどうか見てみよう。はい、40キロぐらいで海に出れるから。うん、おお、何馬これ？ドサンコだっけ？足がすごい細い。北海道のでしょう。ねえ、バンエイ競馬だっけ？やるやつかな。こっちのオホーツク沿いまでちょっと来たんだけどさ、うん、雪が多いね。なんか。そうだね、ちょっと多いね。道もちょっと雪だしな、うん、あすごいな、ね、シャリだけ、うわすげえ。ちょっとその先で止まってみようか、うん、知床の方に行ったらさ、うん、大鷲とかが見れるっぽいからさ、うん、ちょっと行ってみるか。いいね、30キロぐらいだからね。はい、ここからとりあえずここから6キロまっすぐ、ずっと曲がらない道がここら辺いっぱいあるでしょう確かね、うん、あの天に続く道もあるじゃん。そうだね、行ってもいいな。駐車場はね、うん、冬やってないけど、うんうん、道は行けるはず。最高気温マイナス8度だ。うーん、今2時前でマイナス8度。あそこの美幌峠が一番暖かかった。なんかもう日没の雰囲気だと思ったらさ、うん、知床の今日の日没4時15分だって。すごいね、そんな早いの。早いね。だって今も1月の20日でしょ、うん、12月20日じゃ何時だったのって話だよね。3時台じゃないの、うん、下手したらね。結構冬の北海道って時間がないね、うん、朝ご飯食べてさ道の駅ちょっと探検してたら10時じゃん、うん、出発が、うん、で6時間後に日が暮れるんでしょ、うん、さあシャリの街です。はい、ここでちょっと買い出しだね。スーパーで買い物と夕飯の、うん、あとガソリン入れて、いろいろ ここのガソリンスタンドでさ、お隣さん長野ナンバーでさ、うん、知床ナンバーの軽トラの人はさ、うん、地元が一緒だったね、今。すごいね。俺らの今住んでるところの、時々行くお店の人と知り合いだった。すごい。白菜2つももらっちゃった。今、室から出してきたって言って。すごいよね。でも軽トラの後ろに乗っけててさ、うん、走ってたら凍っちゃってたみたい。凍っちゃってたら捨ててくださいって言って。いやいや、それはね。嬉しいじゃん。今日鍋です。今日鍋しよう、早速。早速行く。ウトロまで36キロ、うん、で天に続く道があと9キロ10キロだから、うんうん、そこ寄ってで大鷲を探しながらウトロに行こう。冬のね知床あんまやることがないんだよ ね、 だね。やることがないというか、流氷がさもういっぱい接岸したらすごい綺麗だけど、うん、まだここまで来てないし、うん、で知床峠で羅臼に越えれないし、うん、知床五湖ももちろん行けないし、
ここを右だよね。うん。ここマジ危ないよな。ここはほんと気をつけないとさ、こっちの道に夢中になっちゃって。そうそうそう。ね、前の気にしなかったらもう、うん、夏もね。夏も、冬もね。駐車場がクローズらしいから。うん。通り抜ける。向こう、あれだよね。向こうからが綺麗なんだよね。そうだね。上からが。なんか展望台があったよね。そうそうそう。反対向かないと。戻ってきたらいいか。うん。さあ、登ってきたぞ。うん。U ターンして向こうに戻るか。いいね。やっぱりすごいね。うん、今日なんかちょっと紐さしてる。気持ち。気持ちね。滑りそうだな。ねえ。ね、すごいまっすぐ。まっすぐだよね。うん。何キロまっすぐなんだろう。何キロって出てたかな。ね、ここが日本一ではないんだよね。去年走ったじゃん、あっちの札幌と旭川の間だったか。そうそうそう、40キロぐらい。あ、流氷来てるじゃん、右奥。本当だね。え、ちょっと遠いね。ちょっと遠いね。あと20キロぐらい、10キロ20キロ、分かんないな、何キロか。もっとかもしれない。2月ぐらいになったら来るね。そうそう、だいたいいつもさ2月ぐらいなんだよね、初めて来るのが。うん、別に今年が遅いとかじゃないっぽいよ。うん、平年並みっぽい。まあ、去年すごいの見れたからさ。すごいの見れたからね。すごかったもん。もうめちゃくちゃ晴れてさ、うん、あのウトロの夕日ね、上から、うん、すごかったよね。すごかった。うんうん。道路まで20キロ。ホジロワシや。うん。上からも来た。ましたね、いっぱい、ね、なんか上のほら、山の上の方にいっぱい飛んでるよね。あ、ほんと？見える？まだ見えない、これ山の上。あ、ほんとだ、ほんとだ。丘の上っていうか、あれ、大足っぽいな。後ろが白いでしょ、うん、尻尾が。それは大足なんだよ確か。あれ、大足だね。うん、ドロー尻へとか2キロ、ちょっとさ、梅雨に岬展望台っていうところまで行ってみる。夕日が綺麗なとこね。うん、夕日はあと15分だ、あと30分か。うん、どうだろう。でも今日曇ってるからな。そうそう、流氷もないけど。でも前あそこで大鷲見れたから、うん、行ってみようか。行ってみよう。うん、あそこだね、冬に。うん、あれ、ラオスだけど多分すごいね、真っ白だ。ちょっと遠くに流氷が見えててさ、なんとなくね、みんな見てたね。うん、残念。わあ、すごいな、前山がずっと真っ白だな。この高い山、あ、これか、ラウスだけな。あ、見えたよね。見えた見えた。奥に大きいのどれだ。硫黄もあるんだよな。違ったっけ、もう分かんないな。
奥の山も綺麗だったね、白くて。ネイチャーセンターで教えてもらわないと、ね、これだな、ラオスはなんかこう丸っこかったもんね、ラオスだけって。じゃあこっちか。そうだね、多分。寂しいね、なんか人が少ないね。そう、人がすごい少ない。キツネが走り回ってるじゃん。何あれ、どこだ、道の駅。ウトロシリエットク。あ、海鮮屋さんはやってないんだ、終わっちゃったんだね。16時じゃないの。ああ、そうなんだね。え、あ、売ってるよ、いいね、うん、あ、黄色もかっこいいな。これもかっこいい、これもかっこいい、うん、これもかっこいい、うん、これかわいい、いいね、うん、すごい、バール、あ、うまそう。やっぱり1メーターだって、うん、体長。くちばしの大きさが全然違うね。あ、ポイントが書いてある。うん、知床五湖もさ、ツアーで入れるみたいだね。 1月21日から、今日からじゃん。流氷、流氷、おー、来てるんだやっぱり、うん、今日来たんだね。ね、へえ、やっぱな。12月の知床、15時42分だって。へえ。さあ、今日は早々に夕飯。寒いからね。赤からいいね。美味しそうでしょ。うん。さっきガソリンスタンドでお会いした方にいただいた白菜。ね、いいね。たらふく食べよ。なあ。スーパーで見たら高かったもん。ね、4分の1で100円以上してたもんね。うん、結構高いかな。なんかさ、うん、この赤からってさ、うん、名古屋名物ですごい流行ってるじゃん。そうそうそう、ここ何年か、うん。だけどこのカラカラ鍋のさ、うん、元祖は姫路なんだよね。そろそろ。いいね。うわ、うまそう。あとは辛さ調整だね。うん、まだ今2辛ぐらいだから。そうそう。いただきます。おいしい。辛くないよね、うん、そこまで、うんうん、結構コクがあっておいしいな。おいしい、うんうん、いいね。やっぱ油揚げだったな、うん、合うよね、絶対合うね、うん、合うというか入ってんだもんね、本来のカラカラ鍋にはね、うん、おいしいね。ちょっと甘め、そうだね、な感じがするけど、うん、ちょうどいい感じ、うん、いただいた白菜。おいしい。ねえ、飲んじゃう。飲んじゃうか。青森で買った完熟リンゴ。これいいんだよね。いいんでしょう。うわ、美味しそうだな。一升瓶のリンゴジュースだもんね。頑張って飲まないと。すごいリンゴだ。匂いがすごいもん。あ、そのまま絞ったり。すごいリンゴだね。うん。すごいうまいね。美味しい。これ今まで飲んだ中で。トップ3に入るうまさだな。ね、すごい美味しい。おはようございます。今日はこれかな。いいチョコレートを買ってあげるね。ありがとう。何それ。知床にね、うん、ピーターバイヤーっていうチョコレート屋さんがあるんだって。おうんうん、そこにちょっと行ってみようと思います。はい。しょうがないからバレンタインのチョコレートで買ってあげる ね、 いいね。デンマークのチョコレート屋さんでね、うん、アジア初出店なんだって。あ、じゃあ日本も初めてなんだ。ここ、うん、東京にないんだ。そうみたいだよ。すごいね、それも、うん、東京になくてここなんだって。あ、もうなんかそこら辺だよ。 180m って言うんだけど、うんうん、あれか、あのホテルの1階かな、うん、こんなん前もよくここフラフラしてたのにね。多分そうかな。あれっぽいね。最近できたんだね。まだ新しいんだ、じゃあ、うん、ね。ここです。へえ。すげえおしゃれじゃん。北こぶし知床の中にあるんだ。なんかすごいじゃん。
コレートテイスティングセット1500円、お好きなチョコレート3個とドリンクのセット、あとホットチョコレートがねすごかったね、21種類のさチョコレートから選ぶの味を、うん、すごいよね、うん、よ初めてこれは、まあ、ベトナムで美味しいホットチョコレート屋さんあったじゃん、うん、マルーって、うん、それはもう決まってたじゃん、ちょっと酸味があってめちゃくちゃ美味しいんだけど、ここすごいよね、この3種類選ぶんだと思ったらさ、うん、いやこれチョコレートジュース用です、ホットチョコレート用ですって言われて、すごいね、いやー美味しそうだね、すごいね、あお皿もさすごいよ、すごいコースターも変わります、コースターもなんかおしゃれだし、お皿は多分ロイヤルコペンハーゲンだよね、そうだね多分この感じね、おしゃれ、ホットチョコレートからいただきます、はい、いただきます、あ濃いね、そうなんだ、うん、酸味はない、あ、でも美味しい、結構濃い、あ、美味しい美味しいねやばいね、これこの極寒の知床にめちゃくちゃ合うな、ねえ、美味しい、チョコいただいてみようかな、忘れちゃった、何か、なんかすごい種類がいっぱいあって、そう、種類いっぱいあったのと、あとお酒のがいっぱいあって、あ、そうそう、運転しなかったらラムとかすごい美味しそうなのが美味しそうなのかったね、うんうん、これから何このおしゃれなの、これがホットチョコレートの選ぶ種類の表なんだけど、そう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 、今日これにしたんだよね、そう、これスペシャルブレンドっていうのにして、うん、でなんかホワイトチョコレート、ミルクチョコレート、あとこっちがダークチョコレート、こんなに種類がいっぱいあるの、うん、すごいね、なんかさ、うん、カカオ、スイート、フルーティー、ビター、サワー、ウッディー、フローラル、なんか表になってて、こういう風に、だからこれだからチョコっぽいんだろうね、これ今回、うん、今日のは、うん、カカオが5なの、美味しかったです、美味しかったね、うん、高級でした、うん、ええ、いっぱいいるよ、何が、大鷲中川、ほんと違うか、カモメか、カモメでしょう、あでもああいうのに混ざってそうだよね、うん、うん、理想、絶対今からさ、フレペの滝だっけ、うん、そっちの方に見に行こう、探しに行こうと思ってんのに、こんな近場にいる、いや、多分いっぱいいる、ほんとでかいな、しかし羽広げると、知床連山見えなそうだな、今日は、そうだ ね、ここだよね、熊出たの、そうそう、ここのここら辺だよね、うん、2階出たのね、すごいすごい、すごいね、結構ね、体の周りは硬いんだけど短いから、あちょっとちょっと、あ外の毛あれで、ほら見て、中の毛がさ、中の毛がすごい柔らかい、本当だね、あこれだってよ、穴、はあ、こういうところにいるんだ、よし、じゃあフレペの滝まで行ってみようか、うん、1キロだって、今日は雪降ってないんでスノーシューはいらないでしょう、フルペにさ、うん、クマがいそうって言った、あーそうそうそう、今年入れなかったもんね、そうそう、夏はね居座ってたじゃん、なんか逃げないクマが、逃げないクマが今そうそう、あれこんな坂だったっけ、チェーンスパイク入ってきたらよかったか、おお結構流氷じゃん、
残念ながら大橋は見れず、オジロワシはいたね。いたね、うん。なんかこの右にさ、うん、いっぱいワシがいたっていう噂だ。イワシじゃないんだけど。うん、ワシがいっぱいいたんでしょ。うん、そうそう。ここだね。ここにさ、ちょっと駐車場あるでしょ。駐車場っていうか、海岸っぷりね、うん。ちょっとそこでさ、この怖いこれ見てみようかと思って。あれオジロワシだね。オジロワシだ。なんとかフリマアプリみたいな名前のさ鳥違う？うん、多分そう。これも北海道の鳥なんじゃないの？ここのウトロはさ、うん、昨日流氷が来たんだね。うーん、結構近い今日。結構近いね。なあ、そこに見えてるもん。うんうん。あれはオジロワシか。オジロワシかな。なんか、あ、すごい流氷近い。あ、見に行こうか。すげえすげえ。オジロワシばっかりだね。でもオオワシがいたね。上の方にね、うん、近くで見たいな。かっこいいな、やっぱり。いない、ね、うん。晴れてきた。おー、すごい。さあ、あと網走まで何キロだ？21キロ。おお、結構来たね。ここ左だね。ここ、この看板、ここ左やってないか、どうだ。でも書いた、あ、原生亭、うん、でも書いてあるからやってるかも。わあ、目の前東仏湖だ。すげえな、いい眺め。温泉はすごいぞ、レトロだな。これがギシギシうるさいのか。午後1時より営業。すごいね。いやー、気持ちよかった。これか、河川室は。うわ、すげえ、ラジエーターじゃん。ここで温めてんのか。そういうことだよね。何このお湯、すごかったぞ。びっくりした。へえ、こんなお湯ある。ドボドボのかけ流しでさ、すごいな、ここのモール温泉っていうの、うん、すごかったよね。もう黒かったじゃん。そうそう、色がすごい、ね。で、匂い嗅いだらさ、もう油の匂い、うん、で、なんかぬるぬるじゃん。ぬるぬるだけどまとわりつく感じで、うん、なんか
クレ556をさ、うん、体に あのスプレーしてるような感じもツルツル、結構機械油っぽい匂いだったしな。すごいんだな、モールセンって濃かったね。うん、濃かった。もうこれは相当いいお湯だったぞ。うん、では網走に向かいましょう。はい、星水源泉海域。そうそうそう、夏行ったじゃん、うん、浜ナスとかコケモモとかね。馬も行ったよね。うん、馬か牛か。ああ、そうそうそう、ね、この左、この左側にね、うん、牛柄の馬がいたじゃん。そうそうそう、そうだよね、牛柄の馬がいた。白と黒の、そうそう、そうだ。流氷だね、あのね。来てる来てる。ここら辺が一番多分最初に来るとこでしょう。もうちょっと上か、門別、網走門別あたりだもんね。うん、すごいじゃん。ね、この大波の奥に流氷です。すごいな。すごくない？すごいな。すごかったな、流氷、ね、こんな見れると思わなかった。結構来てたね。ここだけ見る感じもう流氷じゃん、うん、一面流氷、すごいよ。じゃあちょっと海鮮を買いに、魚の神奈川っていうのが網走、うん、にあるから、そこでちょっと買い出しして、うん、今日はもう終わりです。はい。わー、なんか網走美味しそうなお店がいっぱいあるな、ね。あれ、これ駐車場なんだけど、いっぱいか。止めれないわ。あっちか。ここ行ってみる？まっすぐ行っちゃおうか。行っちゃう？うん。魚の神奈川、行ってみましょう。あるかな、まだ。網走にお刺身ありませんって。あの、流氷が来ちゃうから、船が全部陸揚げされて、漁、うん、には出ないんだって、冬の間。そうだよね、よく考えたらさ、そうそうね、全部上がってるもんね。だから網走で冬に美味しいお魚を食べようと思ったも難しいですって正直に教えてくれた。確かにそうです。そうだな、よくよく、うん、だから昨日スーパー行ってもさ、あんまり お魚コーナー売ってなくてさ、うん、冷凍のキンキとかだったからなんでかなと思ったんだよ、うんうん、で4000円ぐらいしててさ、うん、夏2000円ぐらいだったのになんでかなと思ってたら、そういうことだね。そうだね。ああ、網走が大都会だね。スーパーで買い物だね。うん。大きな船が止まってるところ。わ、すごいね、流氷。うわぁ、目の前流氷だ。ねえ。すごいね。後で見に来よう。うん。今日だって、上流に登っていく様子が見られる。流氷接岸網走。すごかったもんな。すごかったもんね。おぉ。もうないじゃん。ねえ、あっという間になくなっちゃったよ。明日で終わるな。今日で終わっちゃうかも。ねえ。うん。そしてスーパーで買った夕飯ができました。結構美味しそうだね。ね、ホタテと北海水だこと、あとホタテのバター蒸し、バター焼きか。バター焼き、いただきます。あちわ、プリプリ、すごい。いただきます。すごいな、半額だったんだよこれ。これで300円くらいだった。300円しなかったか。すごいね。どう？美味しい？うん、美味しい。やっぱ美味しいんだね。生食用だからね。そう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 。すごい。ね。美味しい。うん。美味しいね。美味しい。このホタテのプリプリも。あ、タコも美味しい。ね。うん。やっぱ美味しいな。最高。最高です。うん。
あれさっき流氷もっとあったよね。なくなっちゃった、ね。なくなった。すごいね。へぇー。So sweet.